至福の芸術玉。世界最高峰の技術を誇るビッグ4が見せる至極の芸術玉。各社の特徴がある個性的な一品です。菊屋大型花火。魚江新草木紅香炉。現代の名工先代小畑清秀氏が1994年より取り組み完成させた多重心花火です。名工より引き継がれた深淵を描く花火技術をご堪能ください。菊屋大型花火。里山の忘れがつ。雪景色の中でオレンジに輝く柿の実を表現しております。里山に放置され雪をかぶった忘れがつ。そんな切なくも美しい情景を感じ取ってください。最慶園歌本店清霊歌。最慶園歌本店の代表作品です。幸せを運ぶ花火をコンセプトに天使たちが夜空から皆さんを祝福する様子をイメージした作品です。最慶園歌本店虹色のグラデーション。丸い虹を見てみたいという思いのもと2013年に完成した作品です。虹色の変化にとことんこだわり抜いた作品です。磯貝園歌店光の宝石。試行錯誤の末完成した磯貝園歌店の代表作品です。各地の花火競技大会で優秀な成績を収めた花火です。
園花店ミラーボール。ディスコの天井でくるくる回るミラーボールをイメージした花火で内閣総理大臣賞に輝いた作品です。天空に輝く巨大なミラーボールをお楽しみください。ベニヤ青木演歌店家市草木変化術。芯が三重に入り全体で四重に開く花火。日本花火伝統の一家型花火の雄大さと金星の取れた美しい三重の芯の美しさをお楽しみください。ベニヤ青木演歌店与江市錦神室菊。芯が四重に入り全体で五重に開く花火。よりはっきりと誰が見ても五重に見えるように試行錯誤を続けている花火です。